リを作り終わった体で、その後プロモーションどうやってそのアプリを広めていくかっていうことについてちょっとそもそもプロモーションって何なのかっていうのを調べてきました。目次としてはこんな感じで、まずプロモーションとは何か、で2つ目にプロモーションの方法で、戦略の種類、立案で、5つ目はちょっと調べてて気になったっていうか、これ大切だなと思ったんでまた後で説明します。1から5までがプロモーション自体についての説明で、6はそのプロモーションを実際にアプリを広めていく上でどうやって使っていくかっていうことについて発表します。まずプロモーションとは、プロモーションとはマーケティング戦略の一部として行われる販売促進のための宣伝活動、広報活動のことです。目的としては新客の獲得、2つ目に商品やサービスの認知拡大、3つ目に既存客に対する販売の動機づけなどがあります。で、役割としては商品の存在を多くの人に認知させること、また認知させた人に商品購買のための動機づけをすることなどが挙げられます。で、次にさっきの目次の6項目中の2つ目、プロモーションの方法について。プロモーションの方法は5つあって、まず広告、2つ目が販売促進、3つ目が人的販売、4つ目がパブリシティ、5つ目が口コミがあります。これそれぞれ詳しく見ていきたいと思います。まず広告について。広告はテレビやラジオとかそういう、広告って言ったらこんな感じかな、大体想像できると思うんですけど、でこれは非人的なもの、これは人と人が直接伝達するんじゃなくて、他の媒体、例えば上に上がってるテレビとかラジオを通じて伝達するっていうことで非人的で、3つ目は企業がその広告費用を負担しなければいけないっていう特徴があります。で、費用を負担しなきゃいけないけど、利点としてはまず普及性っていうのがあって、これは消費者の目に触れる機会が多いのでメッセージを繰り返し発信できる。そうすると効率的で早く拡大を図ることができる。で、もう一つの利点としては表現の多様性。これはイメージ画像とかイメージ画像とか写真とか色とか音とか、さっきが話してたその色合いでいろいろあるよねみたいな話も多分これあると思うんだけど、いろいろ多様性がいろいろできるっていう点があります。で、2つ目に販売促進。これはチラシ、DM、クーポン、サンプリングなどがあるんですけど、購入を促進させるためのさまざまなインセンティブになるものになります。この利点としてはコミュニケーションのこと、直接 DM を送ったらその回答がもらえたりとか、そういうのがあるので消費者の注意とか興味を引きやすくなるっていう利点があります。で、3つ目、人的販売。これはさっきの広告とは違って直接的に、さっきの広告は非人的だったけどこれは人的販売で、例えば訪問販売とか試食会とかそういうのがあって、見込み客と直接接触して対面する。利点としては進行ということで何度も対面することで信仰が交わってで信頼が生まれるっていう利点があります。4つ目にパブリシティ。パブリシティってなんか
聞いた時なんだよって思ったんですけど、マスメディアなどがニュースや記事として特集する、なんか一見広告とすごい似てるような感じがするけど、広告とは違って、広告は実費で広告費用を払わなきゃいけないけど、これは無料、メディアなどがニュースとかで取り扱ってくれるって感じだから、自らこれを広告として載せてくださいって言ってるんじゃなくて、載せてくれる。でこれの利点としては、その自らがこう言ってるわけじゃないから、なんていうんだろう、大きなメディアとか自分が知ってる信頼できるメディアとかが発信してくれてるから、信頼性が獲得できる。あとは今も言ったんだけど、購入者の警戒心の緩和などがあります。5つ目が口コミ。これはまあサイトの利用、価格 .com とかアットコスメは多分女子結構見てると思うんだけど、そういうサイトを活用して口コミをしていく。あとは消費者同士の意見っていうのが特徴に挙げられる。この利点として、いつでもどこでも見れるし、自分で言えるしっていうのがあって、同じ思考を持つ消費者の意見がいっぱい聞けるっていう利点があります。で、目次の6項目中の3つ目、プロモーション戦略の種類について。これなんか英語でやったような気がしなくもないんですけど、まず1つ目にプッシュ型。プッシュ型は説明説得により顧客に商品を押し込む、自分から押し込むもので、生産材など機能が複雑で専門知識に基づいた説明が必要な商品に入れているそうです。もう一つがプル型で、こちらは広告や宣伝でイメージを発信して顧客を引きつけるものになります。で次がプロモーション立案。プロモーションの案を立てるプロセス、どうやってプロモーションの案を出すかっていうことなんですけど、プロモーション戦略を立てるにあたって、ターゲット市場、ターゲッティングを決めることとポジショニングを決めることが重要になってきます。ここで3つのステップがあって、これなんですけど、プロモーションの目標設定、プロモーション予算の設定、プロモーション手段の設定なんですけど、目標設定はこの期間でどれくらい売るとか、商品であったらっていう目標をまず設定して、予算はそのプロモーションでやるにあたっての予算を決める、必要不可欠な予算を設定する。3つ目の手段はさっきの挙げた広告とかパブリシティとかあったやつの手段を設定するっていう3つのプロセスがあります。でこれがさっき言ったそのちょっと調べてて大切かなって思ったやつで、その顧客の心理プロセスを把握することが重要らしくて、この顧客の心理プロセスっていうのがこれなんですけど、注意、興味、欲求、記憶、行動なんですけど、顧客は広告に触れた際、まず注意し、で自分の興味のあるものに興味を抱いて、でその商品が欲しくなって記憶して行動します。これをちょっと英語に表すとアテンション、インタレスト、デザイア、メモリー、アクションってなるんですけど、これの頭文字を取ってアイドマって読みます。でなんかこれは昔1920年代にアメリカの人が提唱した理論らしくて、最近はこれに合わないらしく、最近は注意、興味、
検索、比較、行動、口コミってなってます。これは注意、アテンション、インタレスト、サーチ、コンペア、アクション、シェアってなるので、なんて読むのかよくわからないんですけど、こういう表現になるらしいです。最近はインターネットが普及してきているので、すぐにシェアすることができたりとか、すぐに検索して比較することができたりとかするということで、こういうことになっています。それでは今まで言った中でアプリのプロモーションを実際するって言った時に、さっきの広告、販売促進、人的販売、パブリシティ、口コミ、どれをやればいいのかって考えた時に、まず広告でプロモーションしようって思うとすごく費用がかかる。しかもそんな知名度があるわけでもないから広告を載せてくれるわけでもないし、無理だろうなって思いました。パブリシティもメディアが必要なので、取り上げてくれないかなみたいな。販売促進だったら、アプリはもともと無料にする、もし有料にするとしたらの話なんですけど、最初は無料にするとか、そういうことで販売促進ができるかなって思いました。人的販売ってちょっとなんだろうと思って、形がないものだから人的販売はできないなと思い、で口コミはアプリの取るところにレビューがあるから、それで口コミができるのかなって思いました。だから私たちがやるプロモーションは販売促進か口コミかなのかなって思いました。プッシュ型とプル型、どちらにするかっていう話なんですけど、プッシュ型商品を仕込むってなると、友達とか知り合いだったらできるけど、それ以外で説明するっていうのは難しいかなと思ったので、やはり口コミとかのプル型なのかなって思いました。でこのプロモーションの目標設定、予算の設定、手段の設定もしなきゃいけなくて、目標設定だと、期間いつまでにどれぐらいの間にこのぐらい広める、知ってもらうっていうのを決めなきゃいけないし、さっき、無料、ホーリーがいろいろ言ってくれたのだと無料でやるべきなのかなと思ったので、この有料にするか無料にするかっていうのは多分無料になると思います。で実際のアプリを作るアプリと、さっきのアプリビルダーとモナカとか、それ無料だけどもし有料課金とかするってなったら、その予算の費用がかかってくるので、それも考えなきゃいけない。でこのプロモーション手段の設定っていうのはプッシュ型にするかプル型にするかっていう話なので、さっき言った通りプル型にはなるのかなと思います。でまたこの顧客心理プロセスの把握もしなきゃいけないし、これについてもどうやって調べていくのか、注意、興味、検索、比較、行動、口コミ、どういうふうに買ってくれてるのか、使ってくれてるのかっていうのを、アンケートなり何なりして調べなきゃいけないのかなと思いました。結論としては、そうですね、口コミがやっぱり大切なのかなと私の中では思っています。ということで終わりにしたいと思います。